ご視聴ありがとうございます。今回はきゅうりを使った簡単おつまみを作ります。今日の材料、きゅうり2本。まずは塩で板ずりをしていきます。板ずりをすることによって青臭さとかがなくなるので、やった方が良いと思います。青臭さとか気にしないとかなら、この工程はやらなくてもいいです。板ずりをしたら、よく洗って両端を切り落としていきます。両端を切り落としていきますって言ったんですが、僕は忘れてたので、叩く前に両端を切り落としてくださいね。綿棒なので適当に叩いていきます。ある程度叩き終わったら、手でも包丁でもいいので一口サイズに砕いていきます。先ほど忘れてたきゅうりの両端を切っていきます。次にジップロックの封をなるべく大きく開けて、きゅうりを入れて調味料を入れていきます。砂糖小さじ1、醤油大さじ1、ごま油大さじ1、おろし生姜3から5センチメートルくらい、輪切り唐辛子適量、よく揉んでいきます。よく揉んだら、なるべく空気を抜いて封を閉じます。封をしたら冷やした方が美味しいので、冷蔵庫に30分以上入れておきます。30分経ったらお皿に移して出来上がり。とても美味しいので試してみてね。